先ほど申し上げる途中でちょっと中途半端な説明になりました。この映画をなぜ作ったかのところで、実は冒頭の峠三吉は共産党の青年詩人として戦国ずっと活躍なさった方、それから映画が12分40秒展開したところに出てくる一冊の本、これは旧社会党総票の力を持って原発推進の実態を明らかにしようとしたし、それを監修したのが東京大学の核研究所の教授です、藤本洋一先生です。ご存命でした。90当時2歳でしたが、安間さん全面的にこの協力すると、ご高齢にもかかわらずご自宅にカメラを入れさせていただきました。それでエピソードを一点申し上げます。いかに日本人が全体像をつかむことにいびつな状況に置かれているか、広島実社会やりました。40人程度が集まりました。映画が始まって7分ほどしたら一人の男がパッと出てきました。なんだこの映画は、共産党から金もらってやってんのかよと捨てゼリフを言って出ようとしました。あなたまだ6分ですよ、あと7分したら今度は社会党の創業のあの原発こそが出てくるんです。あなた読んでませんか。え、本当か。私はプロデューサーです。名刺交換しました。そしたらちょっと顔つきが変わりまして、また元へ行ってみて、最後は私にウインクして帰りました。何が言いたいか、自分の主張や考えにこだわるのはいいですよ、それにしがみつくのもいい。しかし抱きしめてにしまった国はあまりにも残酷な結果が待っています。この日本も同じです。4日前ここの下の地下で福島原発事故で甲状腺がんを患って手術をし、人生の全てを狂わされた子供たち6人が原告として裁判に立ちました。その一人の乙女の証言を涙しながら私たちは聞いたのです。これからそういう人はたくさん出てきますよ。なぜかチェルノブイリの悲劇はそれを証明しているじゃありませんか。先ほど原村監督がイメージも話されましたように、監督自身でさえ2回3回この映画を見て、あ、そういう意味もあったのかと発見をするんです。もう少し大人は己のこだわり主張反対さ何でもいいです、結構です。しかし人の心の奥底に潜んでいるものに耳を澄ませてみるというぐらいのゆとりある生き方を探り合っていこうではありませんか。この映画を分裂した社会党共産党の反核運動をぼちぼち統一ではありません、融合するために作ったのです。私はラストシーン、あの8月6日の夕刻夜、多くの人が泥を流します。あのシーンを撮るために4回広島に8月6日行ってるんですよ。雨が降る日もありました。一本の映画のわずか数分のシーンのために納得するまで現場に行ってるんですよ。だから亡き関さんがどういう文言を書くかについて何回も東京で原稿をすり合わせました。あなたともジャーナリスト、毎日新聞の出身です。一刻一刻私と意見が調整するためです。時間を相当かかりまして、私は諦めならないと思ったのですよ。同じ女学校で
自分だけが生き残った。その心の負担の重さ、彼女の証言に私は痛く感じておりましたから、必ずやつ話し合えば分かるだろうと納得して中に覚えて、スラスラとあのように書いたのように見えますでしょうけど、そういう扱いについて花村監督とももちろん意見も対立するし、折り合いをつけるために時間もかかりますよ。しかし同じ日本人であってもそういうように深い深い溝、分水嶺があるんですよ。これをどう乗り越えていくか、そのヒントを差し上げることがこの映画の目的であったと申し上げて、次は私が若き今から10年前前の前の映画の長崎社会で平和とは何か教えていただいた戸田清先生が今日お見えになっております。どうぞマイクをお渡しください。また時間が16分あります。どうぞ。